かかるような。遠くないむっちゃしんどない？大丈夫なんですか？大丈夫？楽しいうちに着かなきゃ。だって砂めっちゃ熱ない？入った砂が熱すぎる。こうやって歩いてみるとそんなに距離なかったですね。どこまでの話だ？だってもうそこシェラトンにあそこ朝来たとこやん。